皆さんこんにちは、レイナワールドです。みんなからはレイナ天帝って呼ばれてます。東京大学大学院理学系研究科の博士課程で蜂、水鉢さんとかアリとかいろんな昆虫の脳の研究をしながら、シンガーソングライター、タレント、モデル、レースクイーン、そして科学教室の先生をやっています。で、私はなんとですね、16キロの減量に成功しました。いや、16キロ痩せたんですけど、58.8 からで今 42.6 なんですけど、大変でした半年で16キロ痩せたんですけれども、みんなに痩せたねとか全然違うねとか言ってもらえて、ちょっとその秘訣といいますか、痩せたコツっていうのを喋っていきたいなと思ってます。はい。で、今回は第3弾ということで、またダイエットの初めの頃かな、頑張ってほしいことっていうのを喋っていきたいと思います。で、皆さんダイエットっていうと結構挫折しがちな部分っていうのが間食だと思うんですよ。私はもともと間食しない派なんですけど、あんまりお菓子とかも好きじゃない派なんですけど、ダイエットをするってなってくるとやっぱり体が欲するので、まあこの間紹介したワイドスクワットとか、あとは記録ダイエットとかね、し始めるじゃないですか。そうするとちょっと体重が減り始めた時に体が欲するんですよ、どうしても。特に筋トレスタートとか体が欲するので間食したくなっちゃうんですよね。で、きっとこの YouTube を見てる人でお菓子大好きな人いると思うんですよね。そこのあなた、お菓子大好きですよねついつい食べちゃいますよね、お菓子ね。ポテチとか食べてないですか？ついつい甘いものを食べてないですかなので、今回はですね、その間食対策といいますか、食べていいお菓子を紹介したいと思います。イエイ。お菓子食べていいんかーいってなった人いると思うんですけど、私のおすすめお菓子ご紹介したいと思います。これはマイナス16キロ達成した時にも常に食べてました。実は常に食べてました毎日食べてたんじゃないかな、下手したら、っていうぐらいおすすめのお菓子、むしろ食べてほしいお菓子になってるのでご紹介したいと思います。そのお菓子がこちら、ドドン、プロテインチップス聞いたことないかもしれないですけど、なんなら海外製ですからね。海外製、日本のプロテインチップスってあるの？私はこのプロテインチップスがめっちゃめっちゃめっちゃおすすめです。アマゾンで買えます。もうアマゾンで買えちゃいます。
このプロテインチップスがあのチーズ味とか、あとはなんだっけ、サワークリームオニオンかな味があるんですけど、めちゃくちゃ美味しいんですよ。びっくり。あの言うてプロテインでしょって思うじゃないですか。で結構そういうお菓子、ダイエット向きお菓子ってあるじゃないですか。薬局とかにも売ってるじゃないですか。まあ、玄米系とかあるじゃないですか。まあ、言うてね、食べても口の中でもそもそするし、まあ、あんまりなんか食べてても飽きるなーっていうことありません？飽きちゃうんですよね、結構。ダイエット系お菓子って。なんですけど、このプロテインチップスは美味しいんですよ。すごく。すごく美味しいし、しかも本当にポテチなんですよ、味が。なのでこれは本当におすすめ。正直これ抱えながらポリポリしながら DVD 見たって全然いいわけですよ。で中身が大豆の方のプロテインじゃなくて、あのホエイミルクの、あの乳の方の、牛乳の方のホエイプロテインを固めて作ったものなんで、あのガチムチ筋肉マンにもおすすめのチップスになってます。なので皆さんそれを抱えながらこうポリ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 とこう食べていただいてお腹が空いたらそのプロテインチップスをバッと開けてポリポリしていただければ、あのどうしてもお腹が空いちゃった時とか、どうしても甘いもの食べたいなって時とか、どうしてもどうしても間食がしたいなっていう時にはそのチップスを食べていただきたいです。そう、甘いのはないんですけどね、残念ながら甘いのはないんですけど、まあ、しょっぱいチップスでちょっと腹を満たしていただいて。私もチーズ味とサワークリーム味だったらどっちかな、サワークリームオニオンの方が好きかな。最初チーズにハマってたんですけど、サワークリームオニオンの方がなんか味のバランスが整っててめちゃくちゃ好きで、本当に箱買いしました。 Amazon で箱買いするぐらいハマって、なのでとってもおすすめです。なので皆さん本当にお腹空くと思うんです、完食したくなると思うんです。そういう時は必ずプロテインチップス、ぜひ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 食べてみてください。本当に美味しいので美味しいし、それを置き換えるだけでも、それに置き換えるだけでも痩せると思うので、ぜひ食べてみてください。真夜中の夜食とか食べちゃってる人にもおすすめです。夜食でどうしても食べちゃう人はそれに置き換えてみても、それだけで痩せると思うので、ぜひ試してみてください。私のマイナス16キロ、半年で痩せるマイナス16キロの奇跡を、そしてコツをどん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 教えていきたいと思いますので、またぜひ次回も見てほしいと思います。次は私が一番効果あるなって思ったやつかなご紹介しようと思うので、皆さんぜひチャンネル登録といいねよろしくお願いします。皆さん頑張りましょうね。健康的に痩せましょう。そして健康を気にしてる方こそ私の YouTube を見て健康的に痩せてほしいと思ってます。血糖値が気になる方、中性脂肪が気になる方、ぜひぜひ私の YouTube 見ながら一緒に頑張っていきましょう。頑張りましょうね本当にね、中性脂肪低くなりますよ。なのでぜひ頑張っていきましょう。それではまた見てくださいね。またね。よろしかったらいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。